またこの間、出られました質本先生がまた戻っていらっしゃいました。はい、いかがでしょう。今どうですか？すごい今なんかね、例のね有名なかなり有名なびっくりしました。僕もびっくりしたんですよ。本当に出てくると思わなかった。車がさなんか買ったとか言ってました。2台持ってきたんです。彼ね、旧車ね2台持ってるんですよ。そうなんですね。そう。いやー私もドキドキしてどういうふうに喋っていいかわからなかった。石本先生だってそこのねとこから見てましたよね。私話したいぐらいでした今。ですね。すればよかったのに。あの人結構ね話しやすい方で。本当に。そうか。まあでもそうさっきの続きで、すごいだからね今も緊張したじゃないですか。僕もちょっとフルマインドになってます。そうマインドってすごく大切で、サムさんマインドフルネスとか聞いたことある？そういう言葉。そうですね。まあフルオブマインドのは分かるけど、マインドフルネスっていうのはちょっとねどうでしょう、説明されればお願いしたいんですけども。ね、マインドフルネスって最近よくサイコセラピーでは使う言葉なんですけど、何かっていうと。禅を元にした、そうですね、こうなんていうのお坊さんがさよく座禅してああいうのって何て言います？なんかメディテーションとか？そう、まあちょっとそれに似てるんですけど、メディテーション日本語で瞑想か、瞑想みたいな感じなんですけど、なんかねやっぱり今にフォーカスするのね。だから未来、過去っていう4年みたいなのを頭からこう外して、今のこう自分のこう周りの今っていうところだけに集中するんですね。例えばさなんかね今からどういうふうなことを彼に聞こうかなとか思ったら緊張しますよね。緊張するし何言ってるかわからないで混乱もするけど、そうですよね。でその過去の失敗とか考えたらますます大変じゃないですか。だから今だけだったらかける1なんだけど、辛い気持ちとかちょっと怖い気持ちとか、それを未来過去って言ったらかける3みたいな感じで、結構それで皆さんオーバーウェルムみたいな。わかる？いやさっき僕そうだったけど。私さっきそうだった。そうだからさっきさ彼の来る前にマインドフルネス話したらよかったなとかちょっと後悔しました。ごめんなさい。いやもうちょっとね質問ちゃんとしたかもしれませんね。ごめんなさいね皆さんリスナーさんちゃんとできなくて。まあでもそういうことってあるんで、まあそれはそれで、すごくでもねカジュアルで結構フレンドリーな人ですね。ミスターカン。ミスターカンですね。カンさん本当に。いやー彼も本当ビージーなスケジュールでいろいろと周りの方がねこう付き合ってくれてる。普通ねボディーガードでね近寄れないのにね彼はねそれなしで僕はここセレブリティで来てるんじゃなくただみんなと一緒にこの時間を過ごしたいんだってことで結構インタビューもね本当はやられてるんですよ。いやこれねなんかそういう日本人の方ぜひこれ日本のなんていうの車なんでぜひ出てねって言ったらじゃあってなってって感じで。なるほどね。やっぱそれもね少しマインドフルネスっていうかねなっちゃうんですよね。だからすごいやっぱりマインドって大切ですよね。そう考えると。そういやーラジオの皆さんどうですか？私緊張したけど周りの人も緊張したかもしれません。いやーこれはね僕も全然大丈夫でしたよ。そうですか。サムさん英語上手だし。いえもうノープロブレム。なんかもっと聞いてくれるのかな、もっと自分の個人のこと聞いてくれるのかなと思って。自由でよかったら今後悔してます。今ねすぐそこまで来てサムさんとか言って言おうとしたら結構周りに今人いたから。そうあれ目線が見て僕も逆に緊張しちゃって。ごめんなさい。たどり着かなかったの。50代ぐらいブワーってやって。そうなのだからそうなんですよね。本当はねなんか僕1代だけどあっちは50代です。そうですね。だからすごくわかります。それはもう That's okay。That's okay。そうね、あとビューティフォーマインドとそういう映画関連になっちゃうんですけど、あれはなんかこのフルマインドネスっていうのはなんか関連あるんでしょうかね。どうでしょう。ビューティフォーマインド。ラッソー・クロウの映画で。ちょっとそれ私あんまり見たことない。見たことないのか忘れてるのか。で
ですね。まあそういう感じでね、映画もいろいろ出てると思うんですけども、まあフルマインドっていうことなんで、まあそれをどういうふうに経験から、そしてあとはその実際にこれからやることっていうのを、まあどういうふうにプレペアするということですよね。そうですよね。はい、確かに。はい。なるほど。まあでも今日はね、こういうなんかちょっとしたハプニングの場所に声かけてくださってありがとうございます。いやこちらこそ本当に、本当パセリアの方からわざわざ来てるわけありがとうございます。あとね、なんかサムさんね、この前、ちょっとあんまり紹介できなかったんですけど、最近私ね、もちろんサムさんもご存知のように LA カウンセリングっていうね、プライベートプラクティス20年やってますけど、この数年Center for Japanese Mental Health っていうそういうノンプロフィットの、最近そこの私、クリニカルディレクターやってまして、やはりすごく日本人、特に海外にいる日本人の方にはそういったサポート、大切だなと思ってやってます。なので皆さんもしそういうニーズがあったり、あと情報ね、いろいろと役立つ情報もあるので、よければCJMH.org にチェックアップしてください。もう一度お願いします。CJMH ね。Center for Japanese Mental Health.org ですね。.org ですね。オーガナイゼーションです。そうですそうです。.com じゃないですよ。はい。わあ、すごいすごいすごいね。で、まあそこでもね、YouTube のなんかいろいろとなそういうね、インタビューとかね、流してますよね。そうですね。あとね、例えばね、ショートフィルムも私たちあって、その自殺、結構スワサイドってビッグですよね、最近。そのヘルプラインとかなんかあるんですか？それも。ヘルプラインについての説明とか、それとか、例えばそこにね、友達の横にいてあげるだけでいいね、I'll be there みたいなのをテーマにしたショートフィルムとか。大変ですよね。やっぱりそういう誰かが一緒にいるだけでも助かる。そうなんですよ。ね、I'll be there for you って言ったらやっぱり違うじゃない？そう、全然違いますよね。一人じゃないんだ僕はって感じ。そうそうそう。いや、その気持ちわかりますよ。やっぱりね、特にアメリカって孤独でしょ。日本から来て日本語も通じないし、だからますます孤独感がね深まるところだからこそ、こういう場所って必要かなと思って。そうだね、僕もねアメリカ来て一つ学んだことあるんですけども、日本の方、まあ僕もそうだったんですけど、最初の一発目でパーフェクトにしなくちゃいけないっていう錯覚感が入っちゃうんですよね。そうなのね。特に日本人ってね、そういうパーフェクショニストみたいなところあるから、でね、それでアメリカの一ついいところでいいのは、失敗していいんだよ。2回目は済んだよという、そういうアドバイスをいただいた先生がいたんで、それってねすごくね、すごくこうなんていうかな、心に染み入ったっていうか、ね、失敗してもいいんだから、人間なんだからするのが当たり前なんで、その代わりにそれを学んで、でもう一回しないとか、しないように努力するっていうのが大切なんだって言われたんです。そうなんですよ。You got it すいませんでした。そうなんです。本当その通り。だから失敗しちゃいけないって思うとね、I can't、 その can't がすごく辛くなるけど、It's okay、 You may make mistake みたいな気分でやると、結構心も軽くなって結果的に大丈夫になるみたいな。そうそうね、テレビの番組でドクター X 私失敗しないので、あれじゃないんですよ。あれはね、別にあなたドクター X じゃないんだから。そうそう、あれは命に関わるんで、そうそうそう、じゃなくて個人的に経験を積んで、いい経験をして間違いも含め、そうなんですよね。そうですよ。だってドクター X がね、間違ったとこ切ったりねしたら大変なことになるじゃないですか。そう、心臓ブスとかしたらね。だからあれはいいと思うんですけど、あれ別なんですよね。そう、私たちはやっぱり成功ね、最初からするんじゃなくて、失敗は成功のもとって言われてるように。私の言葉じゃないですけど、はい。そうなんですよね。いや本当に今日ね、いい話をいっぱい聞かされまして、本当にいいと思いますけど。ありがとうございました、サムさん。最初のやつもスポーツの関係の話とかね。あれでしょ、ね、大阪さんのね。そう、あれもね、その記事の方があるニュースカンパニー、結構大きいメジャーの電話かけてきて、ドクター質問となんかその大坂なおみのね今回についてコメントしてくださいって言われて、でやっぱりその記者も私に、それってね日本の
文化とね、はい関係あるんじゃないって。だからやっぱりその失敗を許されないそういう空気っていうのが失敗に導くみたいな。そうね、かえってそうなっちゃうケースってありますよね。そうなんですよ。でそこでもしね、はい失敗しても別にね、死ぬわけじゃないぐらい思ったら、こんだけねオリンピック選手なわけなんで、はいある程度絶対できるわけなんで、はいはいはい。いや、これは今日は貴重なことを学んだと思いますけど、本当に。ありがとうございやいやいやいいます。や、本当にわざわざね、パセリの方からね、この間 OC フェアに続き、もうね、こちらのクラシックジャパニーズファッション。ほんと最近イベント続きですね。で明日はあれでしょ、ハロウィンでしょ。そう、ハロウィンね、ねえあれもまたね、大変ですよね。皆さんこれからトリックトリーディングとかやろうとして、ねえ僕多分寝ちゃうかもしれませんけどね。休んでください。無理しないでくださいいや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 いね。やそうですか。いや、本当にね、今日ね、ありがとうございます JCCS ジャパニーズクラシックショーに前お登場いただきまして、本当にありがとうございます。いえいえ、ありがとうございました。では、はいまた。ですね。はい、では、久本先生でした。どうも。はい。